أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. バの以前の状態とイスラム教を受け入れた後の彼らの状態で起こった革命に言及して、ハズラト・ムスレヘ・マウドはハズラト・ウマンの例も挙げています。私は前にもこの例に言及したことがありますが、ここにこの関係で説明します。彼が次のように述べています。サハバがどのようにして聖預言者のサハバになり、どのように彼らが偉大な地位を獲得したかを見てください。それは彼らが努力したためです。さもなければ、彼らは聖預言者の致命的な敵であり、聖なる彼を虐待していた同じ人々だったのです。聖預言者の後、2番目のカリフになったハズラト・ウマルは、最初に聖預言者の非常に激しい敵であったため、聖なる彼を殺すために家を出たのです。途中、誰かに会い、どこへ行くのかと尋ねられた。彼は、ムハンマド・サラッラー・アレイワサラムを殺すために行くのだと答えました。その人は、まず、イスラム教徒になった自分の姉妹と義理の兄弟を殺してください。その後、ムハンマド・サラッラー・アレイワサラムを殺してくださいと言いました。これを聞いた彼は非常に激怒し、自分の姉妹の家に向かって去った。そこに行ってみると、ドアが閉まっていて、誰かが聖クラーンを暗唱して聞かせており、彼の姉妹と義理の兄弟がそれを聞いていた。その時、ベールをかぶる命令がまだ掲示されていなかったので、そのサハビは家の内側に座っていたのです。ハズラト・ウマルはドアをノックして、開けてくださいと言った。彼の声を聞いて、中に座っていた人々は、彼が殺してしまうのではないかということを恐れたので、彼らはドアを開けなかった。ハズラト・ウマルは、あなたがドアを開けなければ私はそれを壊すと言った。そこで、彼らは聖クランを暗唱していたイスラム教徒を隠し、そして義理の兄弟も隠れたが、姉妹だけが前に出てドアを開けた。ハズラト・ウマルは、あなたたちが何をしていたのか、そして何かを暗唱していたその人は誰ですかと尋ねた。彼らは恐れて避けようとしたが、ハズラト・ウマルは、あなたたちが暗唱していたものを私にも読み聞かせてくださいと言った。彼の姉妹は、あなたがそれを軽蔑するので、たとえあなたが私たちを殺しても、私たちはそれをあなたに読んであげないだろうと答えた。ハズラト・ウマルは自分が軽蔑しないように約束します。つまり、聖コランを軽蔑しないと言った。したがって彼らは聖コランを読んであげた。ハズラト・ウマルはそれを聞いて泣き出してしまい、急いで聖預言者に行きました。そして彼は剣を手に持っていた。彼を見て聖預言者は、ウマルよ、どういうことですか、いつまでそのようにするのですかと尋ねた。ハズラト・ウマルはそれを聞いて泣いてしまい、私はあなたを殺すつもりで出かけたが、自分で犠牲になったのだと言いました。したがって、これがすでに語られたすべての長い事件の要約です。ハズラト・ムスレーマウドは述べます。さて、これが彼らが発展してきた以前の状態でした。そしてまた、同じサハバが最初はお酒を飲んだり、お互いに戦ったりしていたが、他のサハバにも言及されています。そして彼らには様々な弱点がありました。しかし、彼らが聖預言者を受け入れ、宗教のために一生懸命努力したとき、彼らは自分自身が最高のレベルに達しただけでなく、他の人々も最高の地位に導くようになったのです。彼らは最初からサハバとして生まれたのではなく、むしろ他の人々と同じようなものでしたが、
彼らが行動し、勇気を示した結果、サハビになったのです。今日でも私たちが同じように行動すれば、サハビのようになることができます。ハジラト・ウマルの神への恐れの状態について、次のように伝えられています。ハジラト・ウマルは、一匹のヤギでさえ、ユフラテス川のほとりで不当に死んでしまったならば、審判の日に神がそれについて私に糾問するのではないかを私は恐れていると言いました。ハジラト・アナス・ビン・マリクは伝えます。ある日、私はハジラト・ウマル・ビン・カッターブと一緒に出かけた。したがって、彼はある果樹園の中に入った。私と彼の間に障壁があり、彼は果樹園の内側にいました。その時私は彼がこう語っているのを聞きました。つまり、うわ、カッターブの息子よ。あなたがアミルルモメニンであるので、神に誓って言います。あなたがアッラーを恐れなければなりません。さもないと、彼は確かにあなたに懲罰を与えるだろうと。ハズラト・ウマルの指輪に次のような語句が刻まれていた。カファービルモテバエザンやウマル。すなわちウマルよ、説教者にとって死が十分になるものだ。つまり、人が死を覚えているならば、それこそが教訓を与えるものになり、人にとって自己改善のための十分なものである。アブドゥッラ・ビン・シャヘザードは次のように語ります。私が最後の列にいたとき、私はハズラト・ウマルのシャックリの音を聞き、彼は次のように暗唱していた。インナマアシュクバッシーはホズニーエラッラ。つまり、私は自分のすべての反問をアッラーに訴えるだけであり、それ以外誰にもそれを示す必要はない。したがってアッラーを念ずることに従事している人々は、自分の悲しみを嘆き、自分の胸中の負担を軽くするために、神以外の宮廷を見つかることはできません。伝説者は自分が最後の列にいたのに、そこまでハズラト・ウマルの嘆願の声が聞こえていたと述べています。ハズラト・ウマルが古い奉仕者や犠牲を払う人々にどのように気を使っていたかについての次のような伝説があります。サラバビン・アブ・マリクは語ります。ハズラト・ウマルはメディナの女性の何人かにベールを配った。どこかから良い品質のベールが入ってきたのです。それらの一枚のベールが残ったので、彼と一緒にいた人々の一人が、アミルルモメニンよ、あなたのもとにいる聖預言者の娘にこれを与えてくださいと言いました。彼はハズラト・アリの娘のハズラト・ウンメ・カルスームを意味していたのです。ハズラト・ウマルは、いいえ、ウンメ・サリードがこれにもっと値するのだと答えた。そしてまた、ハズラト・ウマルは、ウンメ・サリードが聖預言者に忠誠の誓いを立てたアンサー族の女性の一人だと言いました。同様に、ハズラト・ウマルはまた、オホッの日に彼女が私たちのために水袋を担いで持ってきたのだと言いました。そしてまた犠牲を払った近親者たちに与えることについてもある伝説で述べられています。ザヤド・ビン・アスラムは父親によって次のように語り伝えています。つまり私はハズラト・ウマル・ビン・カッターブと一緒にバザーへ行きました。ある若い女性が後ろから来てハズラト・ウマルに会ってこう言いました。アミルルモミニンよ、私の夫が亡くなり、幼い子供たちを残したのです。しかし、神に誓って言います。彼らはヤギの足さえ持っていないし、彼らには作物も牛乳動物もいません。つまり、哺乳類の動物もいないので、飢饉が彼らを食い尽くすのではないかと私は心配しています。そして私はハファーフ・ビン・イマーガファリの娘であり、私の父はホデビヤで聖預言者と一緒にいたと。ハズラト・ウマルはそれを聞いて立ち止まり、次に進まず、全在、それは非常に近い関係なのだと言いました。それからハズラト・ウマルは戻り、そして家で縛られた強いラクダを取り、2つの袋に穀物を入れて、それらをラクダの上に乗せた。そして、それらの間に、1年間の必要経費のための生活用品と服なども乗せた後、そのラクダの手綱をその女性に手渡し、これを持って行ってください。これが終わる前に神があなたにもっと与えるだろうと言った。ある人があなたは彼女にたくさん与えたのだと言いました。ハズラト・ウマルはこう答えた。あなたの母があなたを失いますように、つまり怒りを示した。神に誓って言います。彼女の父と兄弟がある砦を長く包囲し、最終的に彼らがそれを征服したことを私は今でも目の前に見ているかのようです。そして朝に私たちは彼ら2人の分も私たちの間に
分かち合い始めた。つまり、イスラム教徒たちが彼ら二人によって征服されたその砦の戦利品を得ました。それはまるで私たちが彼ら二人の部分を分かち合ったかのようでした。したがってこれは彼女が何かを与えられることに値する理由だと、お年寄りや不自由かつ貧困な女性や人々などにどのように気を使っていたかについて次のように伝えられています。ハズラット・タルハは語ります。かつてハズラット・ウマルが夜の暗闇の中で家を出たとき、ハズラット・タルハはこれを見ていた。ハズラット・ウマルは最初にある家に入り、そしてまた別の家に入ったのだ。朝になると、ハズラット・タルハがそれらの家の一つに行ってみると、そこに一人の盲目の老婆がいました。ハズラット・タルハは彼女に、夜あなたのところに来る人は何をするのかと尋ねた。彼女は、彼が長い間私に仕え、私の仕事を直し、私の汚れを取り除いてくれるのだと答えた。それを聞いたハズラット・ウマルは後悔し、心の中でこう言った。タルハよ、あなたの母はあなたを失いますように、あなたがウマルの短所を探しているのは非常に残念なことです。ここには全く違った問題なのだと、これらはハズラット・ウマルによって確立された親民への奉仕の偉大な基準でした。ハズラット・ウマルが困窮な女性や子供たちの必要性を満たしていたが、どのようにして神の恐れを抱きながら、彼が彼らの必要を満たし、そのために彼がどのように落ち着きがなくなっていたかについて多くの伝説があります。誰かのニーズが満たされておらず、そのような人が自分の親民に含まれていることを知ったときに、彼は非常に落ち着きがなくなっていたのです。私はすでに過去の数週間の金曜日において、様々な参照からのいくつかの例を提示しています。例えば、ある夜、彼がある女性に彼女の赤ちゃんが泣いている理由を尋ねたところ、彼女はウマルが母乳育児をする子供のための配給を規定しなかったので、私は子供が普通の食事になれるように母乳を与えないので、彼が空腹で泣いているのだと言ったときに、ハズラット・ウマルはこのことを聞いて、どのように落ち着きがなくなり、すぐに食べ物と飲み物を手配し、そしてその後、すべての新生児も配給を受けることを発表させたのだということです。同様に何も食べるものがなく、夜に泊まらなければならなかった旅行中の女性と彼女の泣いている子供たちについて彼が夜に知ったとき、彼はすぐに倉庫から食べ物を担いで彼女に届け、非常に動揺し、料理を作ってそれらの子供たちに食べさせ、彼らが幸せになったのを見るまで、彼は落ち着きがなくなったのです。そしてその後、彼はその場所から戻ってきたのです。ハズラット・ムスレヘ・マウドはこのように述べたのです。ハズラット・ウマルを見てください。一方で、彼の威厳と尊厳を見て、世界の偉大な王たちが震え、シーザーやイラン皇帝のような政府でさえ恐れをののいていたが、他方では夜の闇の中でベドウィンの女性の子供たちが空腹を抱えているのを見て、ウマルのような偉大な人自身が震えてしまったのです。そして彼は小麦粉の袋を背負い、油の箱を手に持って彼らのところに着き、そして自分の手で食事を作って子供たちに食べさせ、彼らが満足して眠りにつくまで戻ってこなかったのです。同様に、ある事件がハズラット・イブネ・ウマルによって次のように伝えられています。ハズラット・ウマルがシリアからメディナに戻ってきたとき、人々の状態を知ることができるために彼らから離れました。彼がテントの中にいた一人の老婆のそばを通りかかったとき、彼女の状態について尋ねたら、彼女は、あなた様よ、ウマルがどうしたのでしょうかと尋ねた。彼がシリアから戻ってきており、ここにいるのだと答えた。そこで彼女は、神が私に代わって彼に報酬を与えないようにと言いました。彼は、残念ですが、あなたはどうしてそのように言うのかと尋ねました。彼女は、彼がカリフになって以来、今日まで私は彼より1ディナーやディナハムも贈与として受けていないと言った。ハズラット・ウマルは残念ですが、あなたがこんなに離れた遠隔地に森の近くに住んでいるので、ウマルはどうしてあなたの状態について知ることができるのですかと言いました。その老婆は彼自身がハズラット・ウマルだと知らなかった。彼女はこう答えた。スブハナッラー、つまり
神は聖なり。誰かが人々の支配者になっていても、自分の前に東と西で何があるのかを知らないということを私は考えられないのだと。そこでハジャト・ウマルは泣きながらその女性の方に顔を向け、こう語っていました。悲しいかな、ウマルよ。このような何人もの請求者がいるだろう。それらの誰もがあなたに比べて宗教をよりよく理解しているのだ。ああ、ウマルよと。それからハジャト・ウマルは、私は彼を地獄から救いたいので、あなたは自分が抑圧されたことに対する自分の権限をいくらで彼らに売ることができますかと尋ねた。つまり、私はハジャト・ウマルを地獄から救いたいので、あなたが抑圧されたことに対する自分の権限をいくらで償われることができるかを教えてくださいと言いました。彼女は、私をからかわないでください。神があなたを憐れんでくださいますようにと言いました。ハジャト・ウマルは彼女に、これは冗談ではないと答えた。ハジャト・ウマルは彼女にこのことを主張し続け、したがって抑圧されたことに対する彼女の権限を25ディナールで買い取ったのです。その話が続いている間に、ハジラト・アリ・ビン・アビ・タリブとハジラト・アブドゥラ・ビン・マスウードもそこにやってきた。そして彼ら二人が、アッサラムアレイクム、アミルル・モミニンよと言いました。そこで、その老婆は自分の手を頭の上に置いてこう言いました。神のご加護あれ、私はアミルル・モミニンの前で彼を責めたのだと。そこでハジラト・ウマルは彼女に向かって、あなたに何の罪もありません。神があなたを憐れんでくださいますようにと言いました。それからハジラト・ウマルは何かを書くために一枚の革のピースを求めたが、それが見つからなかったので、彼は自分の身につけていた巻物の一部を切り取って次のように書きました。ビスミッラーヒ・ラフマニ・ラヒーム。これはウマルがカリフになって以来、今日までああいう女性が抑圧されたことに対する彼女の権限を25ディナールで購入したことの書物です。したがって、今彼女が審判の日に神の前に立ってこのことを主張するならば、ウマルはそれに対して無罪である。そしてアリビン・アビタリブとアブドゥラビン・マスウードはこの証人であると。それから彼はその書物をハズラト・アリにて渡し、私があなたより前にこの世を行き去る場合、それを私の強化扉の中に入れておいてくださいと言いました。子供たちのために結婚相手を決めることにおいて、人々はどのような基準を持っているのか、今日でも私たちが見るように非常に高い基準があるのです。しかし、ハザラト・ウマルはどのような基準を持っていたかについて次のような伝説があります。ハザラト・ウマルによって解放された奴隷のハザラト・アスラムはこう伝えています。私はアミール・モメニンと一緒にマディナを歩き回っていた夜の一つに、彼は一時的に、つまりしばらくの間、休息のため、ある壁にもたれかかった。ある老婆の家の壁であり、それにもたれかかって座ったとき、家の内側で老婆が自分の娘に起きて、牛乳に水を加えなさいと言っていたのを聞きました。娘は、アミル・モミニンが牛乳に水を加えないように発表したことをあなたは知らないのですかと答えた。母親はアミル・モミニンも彼の発表者もここにいないと言いました。娘は神に誓っています。彼の前で彼に服従し、離れた時は不服従することは私たちにとって適切ではないと言いました。ハジラト・ウマルはそれを聞いて非常に嬉しくなり、自分の仲間にこう言いました。アスラムよ、この家のドアに印をつけておいてくださいと。翌日彼は誰かをそこに送り、自分の息子のアセムとその娘の結婚を決めた。つまり、彼女が誠実さを遵守した善行を見て、自分の娘と彼女を結婚させた。彼女からアシムの娘一人が生まれた。ハズラト・ウマル・ビン・アブドゥル・アジーズはその娘の子孫の一人でした。別の伝説によれば、サラマは次のように語っています。かつて私がバザーの中を通っていたとき、ハズラト・ウマルが何かの用事でそこを通りかかっていた。彼が鞭を手に持っていた。ハズラト・ウマルはサラマよ、このように道をどいて歩いてくださいと言った。そして鞭で私を軽く打ったが、鞭が私の服の端に当たった。私は道をどき、そしてハズラト・ウマルは静かになった。したがって、このことから1年間経った後、私はまたバザールでハズラト・ウマルに会った。彼はサルマよ、今年巡礼に行くつもりですかと尋ねた。
私はアミルルモミニンよ、その通りだと答えた。それから彼は私の手を取り、私を自分の家に連れて行き、600ディラハムが入った袋を私に与えて、こう言いました。サラマよ、これをあなたの必要のために使ってください。これは1年前に私があなたを鞭で打ったことに対する復讐だと、サレマは自分がこう申し上げたと語ります。アミルルモメニンよ、神に誓っています。私はこのことを忘れてしまったが、今日あなたが思い出させたのだと。ハジラト・ウマルはまた、市場価格がいかなる当事者の公民権にも影響を与えないようなものであるべきだということも観察していました。したがって、このことに言及してハジラト・ムスレーマウドは次のように述べています。取引が中断されないようにすることも公民権に含まれています。私たちが見るように、イスラム教はこの権限も無視していません。したがって、イスラム教は価格を上げたり、高い価格で商品を取引したりすることを禁じたのです。同様に他人に損害を加えたり、ビジネスで失敗させたりするために価格を下げることも禁じたのです。これが最近起こっているものなのです。かつてメディナである人は他の業者が売ることができない価格でブドウを売っていた。ハジラト・ウマルがそばを通りかかったとき、彼はその人を叱責しました。なぜならば、そのようにして他の店主が損害を受けていたからです。とにかく、イスラム教は店主も害せず、一般の人々も損害を受けないように、商品の値段を上げることも禁じ、また、値段を下げることも禁じたのです。アーメルは次のように語ります。ある人がハジラト・ウマルに来てこう言いました。私は無知の時代に生き埋めにされた娘がいました。しかし、私は彼女が死ぬ前に彼女を取り出したのです。彼女がイスラム教に改宗した後、アッラーよりの刑罰の一つが彼女に課された。つまり、何か間違いを犯したので、刑罰が課されたので、彼女は自殺しようとしてナイフを取った。私は彼女を掴んだが、彼女は自分の一部の静脈を切ってしまったのです。それから私は彼女を治療したので、彼女は治りました。その後、彼女はよく介護しました。つまり、それから悔い改めた。アミルルモメニンよ、今私は彼女の結婚のためのメッセージを受けています。つまり、娘がプロポーズされています。今私は彼女の最初の事件、つまり彼女の最初の人生がどのようにあったか、彼女に何が起こり、そして彼女自身が何を行ったかについて教えるべきですかと、ハジラト・ウマルはその人にこう答えた。アッラーが彼女の過ちを隠したが、あなたはそれを暴露するだろうか。神に誓って言います。この事件についてあなたが誰かに教えた場合、私は町のすべての人々の前にあなたを教訓の印にするだろう。むしろ、あなたが彼女を低血なイスラム教徒の女性として結婚させ、そのようなことを忘れるべきだと。アムワースの疫病の時、ハジラト・ウマルが人々の生命をどのように心配していたかについて次のように述べられています。つまり、ラマラからエルサレムに向かう途中、6マイルの距離にアムワースと呼ばれる谷があります。歴史書によれば、ここから疫病が始まってシリア国に広がったので、それはアムワースの疫病と呼ばれています。この病気はシリアで数えきれないほどの死を引き起こしました。一部の人によれば、それは約2万5千人の死者を出しました。ヒジラ歴17年にハジラト・ウマルはメディナからシリアに向かって出発し、サラグという場所について軍隊の司令官たちに会いました。サラグもまたシリアとヒジャーズの国境にあるタブー渓谷の集落の名前です。彼がアムワースの地域で流行が広まっていることについて教えられたとき、彼は相談の後戻ってきました。このことの詳細はサヒ・ブハリにおける伝説で次のように述べられています。ハジラト・アブドゥッラ・ビン・アッバスは語ります。前にもこの事件の一部が別の参照で語られています。ハジラト・ウマルがサルグという場所に着いたとき、彼は軍隊の指導者たち、つまりハジラト・アブ・ウベダと彼の仲間たちと会った。それから人々はハジラト・ウマルにシリアで疫病が発生したということを教えた。ハジラト・ウマルは相談するために初期のモハジェリンたちを自分のもとに呼びました。ハジラト・ウマルは彼らと相談したが、モハジェリンの間で意見相違が生じた。ここから撤退してはいけないという人もいれば、この軍隊に聖預言者の敬虔なサハバも含まれているので、彼らをこの災難に巻き込むことは
適切ではないという意見の人もいました。ハジラト・ウマルはムハジリンを戻し、そしてアンサーを呼び出して彼らと相談したが、アンサーの間にもまたムハジリンと同じく意見相違があった。ハジラト・ウマルはアンサーを戻し、そしてメッカ征服の時にイスラム教を受け入れてメディナに来たクレイシュの老人たちを呼び出すように言った。彼らが呼び出され、彼らは満場一致で、それらの人々を一緒に連れて帰り、病気のある地域に人々を連れて行かないように忠告しました。ハジラト・ウマルは人々の間で帰還を発表しました。その時、ハジラト・アブ・ウベダは、アッラーの天命から逃れうるでしょうかと質問しました。ハジラト・ウマルはハジラト・アブ・ウベダに向かってこう言いました。アブ・ウベダよ、あなた以外の誰かがこのことを言ったならばな、もちろん私たちはアッラーの天命から逃れ、同じアッラーの定めへ進んでいるのです。もしあなたはラクダを持ち、片方が緑で片方が乾いている二つの側面がある谷にそれらを連れて行く場合、あなたが緑のある場所でラクダを牧草させるならば、それは天命によるものであり、そしてもしあなたが乾いた場所でそれらを牧草させるならば、それも天命によるものなのだと伝説者は言います。忙しくて前に出席できなかったハズラト・アブドゥルラフマン・ビン・アフもそのうちにやってきました。彼は私がこの問題についての知識を持っていると申し上げた。私は聖預言者がこう語ったことを聞いたことがあります。つまり、ある場所で流行などが発生したことを聞くと、そこへ行くべきではない。そしてまた、あなたたちが住んでいる場所で病気が発生した場合、そこを逃げ去るべきではないと。そこでハズラト・ウマルはアッラーに感謝して帰りました。ハズラト・ウマルはメディナから来て、まだ流行のある地域に到着していなかったので、彼は仲間たちを連れて戻ってきたが、ハズラト・アブ・ウベダが軍隊の司令官であり、すでに流行の地域に滞在していたので、彼並びにイスラム教徒の軍隊はペスト地域に泊まった。つまり、誰もが自分がいたところに泊まった。メディナに到着したハズラト・ウマルはどのようにしてシリアのイスラム教徒をペストの破壊から救うことができるかについて考え始めたのです。ハズラト・ウマルは特にハズラト・アブ・ウベダを気にかけていました。ある日、ハズラト・ウマルはハズラト・アブ・ウベダに次のような手紙を送った。つまり、私があなたに重要な用事があるので、この手紙があなたに届くとすぐにメディナへ出発してください。もし夜に手紙が届くなら、朝を待たずに、もし朝に手紙が届くなら、夜を待たないでくださいと。これは彼のハズラト・アブ・ウベダへの愛でした。ハズラト・アブ・ウベダはその手紙を読んだとき、こう言いました。私はアミル・モミニンの必要性を知っており、アッラーはハズラト・ウマルを憐れんでくださいますように。彼は生き残らないものを残したいのだと。つまり、私に何が起こるだろうかを神が知っておられるとアブ・ウベダは考えたのです。それから彼はその手紙の返事を書いた。つまり、アミルルモミニンよ。私はあなたの意図を理解したのです。私に戻るように言わないでください。ここに留まらせてください。私はイスラム教徒の兵士の一人であります。定められたことは必ず起こるべきなので、私はそれに顔を背くことはできないのだと、ハザト・ウマルはこの手紙を読むと泣き出してしまった。そばにいた人々はアミルルモミニンよ。ハズラト・アブ・ウベダが亡くなったのですかと尋ねた。彼は、いいえ、そうではないが、そうなるかもしれないと答えた。ハズラト・ウマルは意見のある人々と相談してから、ハズラト・アブ・ウベダにこう書きました。つまり、あなたは人々を連れて低地に降りていったので、高くて健康的な場所に移動してくださいと。つまり、低い場所ではなく、少し空気が澄んでいる丘陵地などのような高い場所に行ってください。ハズラト・アブ・ウベダはまだこの命令に従って行動するように考えていたが、病気が彼を襲い、彼が亡くなりました。ハズラト・アブ・ウベダは自分の後継者として、ハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルを任命したが、彼も疫病の犠牲になり亡くなりました。ハズラト・モアーズ・ビン・ジャバルは自分の後継者として、ハズラト・アマル・ビン・アースを任命しました。彼はスピーチを行い、このような流行が発生すると火事のように広がるので、山に隠れて自分の命を救ってくださいと言いました。彼は人々を連れてそこから出て山に移動した。したがって
流行の激しさが収まり、徐々に完全になくなりました。ハズラット・ウマルがハズラット・アマル・ビン・アースのこのスピーチについて知ったとき、彼はそれを好んだだけでなく、むしろそれがハズラット・アブ・ウベダに送られた自分の命令への従順であると宣言しました。हज़रत अबू उबैदा बिन जराह ने कुवैत थे, हज़रत मुआज़ बिन जबल, हज़रत यजीद बिन अबू सुफियान, हज़रत हारिस बिन हिशाम, हज़रत सुहेल बिन अमर तो हज़रत उत्बा बिन सुहेल नरबिनी彼らに加えて他の敬虔な人々もこの流行で亡くなりました。ハズラット・ムスレーマウドもある箇所でアムワースの疫病からの期間に言及し、このように述べています。シリアでの戦争が起こっている間、そこに疫病が発生したとき、人々の相談に基づいて、軍隊の安全のために何らかの適当な準備をする目的で、ハズラット・ウマル自身がそこに行きました。しかし、流行の攻撃が激しくなったとき、サハバは、あなたがここに泊まるのは適切ではないので、あなたがメディナへ戻るべきだと申し上げた。彼が戻ることを意図したとき、ハズラット・アブ・ウベダはこう言いました。アフェララン・ミン・カドリッラ、すなわち、あなたはアッラーの天命から逃げるのですかと、ハズラット・ウマルはすぐにこう答えた。ナム、ナフィロミン・カドリッラヘ、エラ・カドリッラ、すなわち、もちろん、私たちは神の一つの天命から別の天命に向かって逃げるのだと。とにかく、世俗的な手段をやることは許されていないが、世俗的な手段は宗教に従って採用するべきです。ハズラット・ウマルの祈りが受け入れられたことについてのいくつかの出来事があります。ハズラット・ハワーズ・ビン・ジュベールは語ります。ハズラット・ウマルのヒラファット時代に人々が深刻な飢饉に苦しんだとき、ハズラット・ウマルは人々と一緒に出て、彼らにニラカト・イステスカーの礼拝を指導しました。それから自分のショールを両肩にかけ、ショールの右側を左肩に置き、左側のショールを右肩に置いた。つまり、それをまとった。それから祈りのために自分の手を挙げて次のように祈った。アッラハマインナナスタクフェロカ、ワナスタスキーカ、すなわち、至高なる神よ、私たちは確かに汝に許しを求め、雨を頼むと。彼が祈ってから自分の場所を離れていないうちに雨が降り始めた。伝説者は言います。村人たちはハズラット・ウマルにやってきて、こう申し上げた。ああいう日のああいう時間に私たちが自分の谷にいたとき、雲が私たちに影を落とし、私たちはその中からアブハファスの雨があなたたちにやってきた。アブハファスの雨があなたたちにやってきたという声を聞いたのだと。ナイル川が流れるようになったことについて、彼の祈りが受け入れられた事件が述べられています。ナイル川が乾いた時に、その流れを続けるためのイスラム教以前の儀式がありました。その儀式が本当に何らかの効果をもたらしたかどうかを、アッラーが最もよく知っておられます。しかし、イスラム教が出現してその儀式を廃止しました。その儀式の廃止について次のような事件が述べられています。ケース・ビン・ハッジャージはこう伝えています。エジプトが征服された時、そこの住民たちは非アラブ歴の月のある日にハズラット・アマル・ビン・アースに来た。そこで人々は、アミールよ、私たちはナイル川のためにはそれなしで流れない儀式があると言いました。ハズラット・アマルはそれが何ですかと尋ねた。彼らは次のように語った。その月の11夜が過ぎた時に、私たちは彼女の両親がいる時にある少女のところに行きます。それから彼女の両親の同意を得て、彼女に最高の服と宝石を着用させます。それから彼女をナイル川に投げ込みますと、ハズラット・アマルは彼らにこう言った。これはイスラム教では決して起こりません。確かにイスラム教はそれ以前のすべての儀式を廃止すると。したがって彼はそこに泊まり続けた。そしてその時、ナイル川が全く流れていなかったので、人々は国を去ることを決心しました。したがってハズラット・アマルがそれを見た時、それについてハズラット・ウマル・ビン・ハッターブに書きました。ハズラット・ウマルはハズラット・アマル・ビン・アースに答えた。あなたが言ったことは正しくあり、確かにイスラム教はそれ以前のすべての儀式を廃止すると書きました。彼は手紙の中にもう一枚の書簡を入れて送った。そしてハズラット・ウマルはハズラット・アマル・ビン・アースに、確かに私はあなたへの自分の手紙の中にもう一枚の書簡を送ったので、
それをナイル川に投げ込んでくださいと書きました。ハズラット・ウマルの手紙がハズラット・アマル・ビン・アースに届いたとき、彼はその書簡を取り出し、それを開けてみると、その中で過ぎるように書かれていた。アッラーのしもべであるアミール・モメニン・ウマル・ビン・ハッターブよりエジプトのナイル川へ、さて、あなたがもし自ら流れているならば、流れなくてもよいですが、もしアッラーがあなたを働かしているならば、私は唯一にして強力なるアッラーに、彼があなたの流れを続けるように祈りますと。したがって、ハズラット・アマルは十字架共栄祭の1日前にその書簡をナイル川に投げ込んだ。朝になると神は一晩だけでナイル川に16手ほどの多くの水を流したのです。それから神はエジプトの人々のこの儀式を廃止しました。歴史書のほとんどにおいてこの事件の確認書が述べられているが、ハズラット・ウマルの伝記作家の一人であるモハンマド・フセイン・ヘカルはそれを拒否し、そのような儀式がなかったのだと述べたのです。いずれにせよ、このような出来事があります。それからハズラット・サリアが戦争中にハズラット・ウマルの声を聞いたという事件についてすでに語られていますが、ここにもまた祈りが受け入れられること及び神による特別な取り扱いを参照して再び説明します。歴史書のタブリによれば、ハズラット・ウマルはハズラット・サリア・ビン・ゾネムをフサート・ダラ・バジルの地域へ送った。彼はそこに着いてから人々を包囲した。したがって彼らは自分の支援者たちに助けを求めて彼らを呼びかけたので、彼らはイスラム教徒の軍隊と対峙するために砂漠に集まった。そして彼らの数が増えたとき、彼らは四方八方からイスラム教徒を取り囲んだ。ハズラット・ウマルは金曜日に説教していたが、彼はヤサリア・ビン・ゾネム・アルジャバル・アルジャバルと言った。すなわち、サリア・ビン・ゾネムよ、山へ山へと。イスラム軍隊が駐屯していた場所の近くに山があり、そこに避難していたとしたら、敵は片側からしか攻撃できなかったでしょう。したがって彼らは山に避難した。そしてその後、彼らは戦って敵を打ち負かし、多くの戦利品を得ました。ハズラット・マシーヘ・マウドもまたこの事件に言及してこう述べたのです。サハバによって起こったこのようなたくさんの奇跡が証拠されています。ハズラット・マシーヘ・マウドによるこのすべての抜粋を私は前の説教ですでに読み上げたことがあります。したがってナイル川を流し続けた出来事も見ると、それが真実であるということは不可能ではありませんが、一部の歴史家はそれが真実であると信じていません。ハズラット・ウマルの帽子の祝福とローマシーザーについての言及があります。ハズラット・ムスレーマウドは次のように述べています。ハズラット・ウマルの時代にかつてシーザーがひどい頭痛にかかってしまい、あらゆる種類の治療にもかかわらず彼は回復しなかった。誰かが彼にこう言いました。ハズラット・ウマルに自分の状態を書いて送り、彼の祝福として何かのものを求めてください。彼はあなたのために祈り、あなたに祝福されたものを送るだろう。彼の祈りはあなたをきっと癒してくれるだろうと。彼は自分の使者をハズラット・ウマルに送った。ハズラット・ウマルはこれらの人々が傲慢であり、私に来る必要がない人々であるのに、今、彼は悲しみに陥ったので自分の使者を送ったのですが、私が彼に何か別の祝福されたものを送った場合、彼はそれを軽視して使うことはできないかもしれないので、私が彼にとって祝福として役立ち、彼の傲慢さをも壊すものの何かを彼に送らなければならないと考えたのです。したがって彼はシミがついていて汚れのため黒くなっていた古い帽子を祝福として彼に送った。彼がその帽子を見たとき、それを非常に悪いと思ったので、その帽子をかぶらなかった。しかし、神はあなたが今、聖預言者モハンマドを通してのみ祝福を受けることができるということを彼に教えたかったのです。彼は非常にひどい頭痛にかかってしまったので、彼は使用人たちに自分がそれをかぶるためにウマルが送った帽子を持ってくるように言いました。したがって彼は帽子をかぶったら彼の頭痛が治った。彼は8日か10日ごとに頭痛にかかっていたので、彼が宮廷に座るときはいつでもハズラット・ウマルによって送られた同じ汚れた帽子を頭にかぶっていることが彼の習慣になりました。
ハズラト・ムスレーマウドは述べます。神が彼に示したこの奇跡の中に隠れている別のものもあります。聖預言者の一人のサハビがシーザに投獄されており、彼は彼に豚肉を食べさせるように命じたのです。彼は空腹に耐えていたが、豚肉に触れなかったのです。強制された場合、豚肉を食べることがイスラム教で許されているが、彼は自分がサハビであるため、そのようにすることができないと言っていた。何日間もの空腹の後、彼が死にそうになったら、シーザは彼に食事を与えていたが、彼は少し力が戻ってくると、彼はまた彼に豚肉を食べさせるように命令していた。このようにして彼は彼を生かすこともなく、死なせることもなかった。誰かが彼にこう言いました。あなたがこのイスラム教徒を投獄したので、あなたは頭痛にかかっているのです。今、これの治療法は、あなたが自分自身のためにウマルに祈ってもらい、彼に何かの祝福されたものを求めるということです。ハズラト・ウマルが彼に帽子を送ったことによって彼の痛みが治ったとき、彼はそのことに非常に感銘を受けたので、そのサハビを自由にしました。さて、ご覧ください。どのようにシーザが一人のサハビに傷つけていたのです。そして神はその懲罰して彼に頭痛を起こしたため、誰か別の人が彼にウマルから祝福されたものを求め、彼に祈ってもらうようにアドバイスするのです。彼が祝福されたものを送ると、シーザの頭痛が治るのです。したがって、このようにして神はそのサハビを救う手段も手配し、聖預言者の真実さも彼に明らかにしたのです。ラジーの解説書によれば、シーザがハズラト・ウマルに、私は頭痛にかかっており、それが治らないので、あなたは私に何か薬を送ってくださいと書きました。したがってハズラト・ウマルは彼のために帽子を送り、彼がそれを頭にかぶると、彼の頭痛が収まり、それを頭から脱ぐと、すぐに彼は再び頭痛になっていたのです。したがって彼はこのことに驚いて、その帽子を調べてみたとき、彼はその中にビスミッラーヒルラハマニラヒムが書かれていた一枚の紙を見つけました。これはラジの解説書における言及です。ハズラト・ウマルのいくつかの祈願は次のようにあります。アマルビン・メムーンはハズラト・ウマルが次のように祈っていたと語ります。アッラフマタワファニマアル・アブラレ、ワラト・ハリフニフィル・アシラレ、ワケニ・アザバンナー、ワアルヒクニ・ビル・アヒヤー。すなわち、アッラよ、私を誠実な人々の一人として死に至らせ、私を悪い人々の中に残さないでください。そして、私を豪華の懲罰から救い、私を善良な人々と一緒にしたまえ。ヤヒヤビン・サイード・ビン・ムサイヤブは次のように伝えます。ハズラト・ウマル・ビン・カッターブがミナーから戻ってきたとき、彼は自分のラクダをアブタに座らせ、バタハの谷の石で山を作り、その上に自分のショールの片側を広げて横になり、そして自分の手を空の方に上げてこう祈り始めました。اللهم كبرت سني وضعفت قوتي وانتشرت رعيتي واخفضني إليك غير مزين ولا مفرط。すなわち、アッラーよ、私が年を取り、私の体力が衰え、そして私の親民が広がったので、汝は私を無駄にせずに、そして衰えさせずに私を死なせたまえと。したがって、ズルハジャの月がまだ完了していないうちに、彼が攻撃され、殉教されたのです。ハズラト・イブネ・ウマルは次のように伝えています。飢饉の日々の間、ハズラト・ウマルはそれまでしていなかった新しいことを行い始めた。それは、彼が人々にイシャーの礼拝を指導した後、自分の家に入り、夜の終わりまで礼拝を行い続け、それから彼は外に出てメディナを歩き回っていたということでした。ある夜、夜明けの時、私は彼がこのように言っているのを聞いた。つまり、アッラーフマラタジアルハラカウマテムハンマディンアラヤダイ。すなわち神よ、私の手でムハンマドサララホアレイサラムのウンマを破壊しないようにと。ハズラト・カリファトル・マシー・アル・アバルは次のように述べています。人は自分の全能なる神を純粋に崇拝するべきです。その後、人々が彼を悪いと思っているか、良いと思っているかということを気にするべきではありません。そして自分の外見を故意に悪くすることは
聖預言者によって教えられたその祈りで許されていません。聖預言者がハズラト・ウマルにその祈りを教えたのです。それは次の通りです。اللهم اجعل سريرتي خيرا من علانيتي واجعل علانيتي صالحا すなわちアッラーよ私の内面を私の外見よりも良くしたまえそしてまた私の外見を良くしたまえハザト・ウマルのマスジド・ナビおよび礼拝への作法について次のように伝えられています。ハザト・サエブ・ビン・ヤジードは語ります。私がモスクに立っていたとき、誰かが私を小石で撃った。私が彼の方に見上げたら、それはハザラト・ウマル・ビン・カッターブでした。彼は大声で話をしているあの二人の人を私に連れてきてくださいと言いました。私は彼ら二人を連れてきました。ハザラト・ウマルはあなたたち二人は誰ですかと尋ねた。またはあなたたちはどこの人ですかと言いました。彼らは私たちがタイフの住民に属すると答えました。そこでハザラト・ウマルはこう言いました。もしあなたたちがこの町の住民であったならば、私はあなたたちを罰したはずです。あなたたちは聖預言者のモスクの中で大声で話しているのだと。ハザラト・イブネ・ウマルは語ります。ハザラト・ウマルの慣例は、行列が正しくなるまで彼がアッラーフ・アクバルを言わなかったというものでした。むしろ、彼は行列をまっすぐにさせるためにある人を任命したのです。アブ・ウスマン・ナハディは次のように語っています。私はハザラト・ウマルが礼拝のためにイカマが言われたとき、彼はキバラに背を向け、つまり人々に顔を向けて立ち、ああいう人よ前に進んでください。ああいう人よ後ろに下がってください。と言っているのを見たことがあります。つまり彼は行列をまっすぐにさせていた。あなたたちは行列をまっすぐにするべきだと。そして行列がまっすぐになったとき、彼はキブラに顔を向けてアッラーフ・アクバルを唱えていた。ハザラト・ウマルの金銭的犠牲及びアッラーの道にかけて費やすことについてのこのような伝説があります。この他にも多くの伝説があります。ハザラト・イブネ・ウマルは語ります。ハザラト・ウマル・ビン・ハッターブはヘバルで一部の土地を得ました。そして彼は相談のために聖預言者に来てこう申し上げました。聖なる預言者よ、私はヘバルの土地を得たのです。私にとって私がこれに勝る財産をもらったことはありません。あなたはこれについて私にどのようにアドバイスしてくれますかと、聖なる彼はこう答えました。あなたが望むなら元の土地を捧げて、その収入を貧しい人々のために費やしてください。ナフェは言います。したがって、ハズラト・ウマルは次のような条件で、それを事前として寄付しました。つまり、それは売却されるべきでもなく、誰にも与えられてもならず、相続人の間で分配させるべきでもありません。彼はその土地を貧困者と親戚並びに奴隷の解放や旅行者とゲストなどのために捧げた。そして土地を管理する人は誰でもその中から自分で食べても他の人々に食べさせても罪にならないが、彼は富を蓄積するべきではありません。犠牲の機会があった時はいつでもハザラト・ウマルは最善に進むように努めていた。聖預言者が金銭的犠牲を主張したとき、彼が自分の富の半分を持ってきた機会もありました。この事件は前にも語られています。しかし神への恐れの状態については、彼が死にかかっていたとき、彼の目から涙が流れ、次のように語っていたというものでした。つまり、私はいかなる報酬にも値しないが、私が望むのは、懲罰から逃れることだけだと、これが彼の神への恐れの状態でした。とにかくまだいくつかのことが残っており、インシャラ、次回にも説明されます。थोड़ी सी बातें हैं जो आइंदा भी इंशाल्लाह बयान हो जाएंगी। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.